高津区チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。第32回高津区民音楽祭屋内広場ステージをお届けいたします。今回は猫と金魚の皆さんです。皆さんからいただいたプロフィールをご紹介します。川崎市出身のボーカル島貫昭恵のオリジナル曲を中心に演奏しています。コロナ禍でフルートの子猫半吉と島貫以外はいろいろ変わりましたが、いつかコラボしたいねと話していたジャズのパンキオンのパンダともみさんが参加してくれました。3人で3月13日13時から多摩市民館大ホールで朗読歌芝居愛の調べを上演しますとのことです。演奏していただく曲はパプリカ、冬の森、太郎と歩いたパリです。それではお願いします。曲がりくねりはしゃいだ道、青葉の森で駆け回る、遊び回り日差しの街、誰かが呼んでる。夏が来る、影が立つ、あなたに会いたい、見つけたのは一番星、ああ明日も晴れるかな。雨に冬に月は陰り、木陰で泣いてたのは誰、一人一人慰めるように誰かが呼んでる。喜びを数えたらあなたでいっぱい、通い道を照らしたのは思い出の影帽子。パプリカ花が咲いたら晴れた空に種をまこう、ハレルヤ夢を描いたなら心遊ばせあなたに届け、止まれ。2曲目はボーカルの島貫昭子のオリジナル曲で冬の森です。Thank you.
歩きたいの、あなたのぬくもり触れていたい。木々を鏡に映す池に小石を投げるあなたの背中、水の雨舞いのように広がり、私の思い乱れてゆくわ。子供のように甘えさせて、小鳥のようにささやいて、子猫のように撫でてほしい、母のようにあなたを守る。冬の森で私が走る、息を弾ませあなたが追うの。ねえ捕まえて、強い腕で逃げられないわ、抱き止められて。銃を撃つ真似あなたがすれば、もやを切り裂き鳥が飛び立つ。私の心も撃たれたみたい、薄くれないに染まってゆくわ。少年のようぶっきらぼうで、子犬のようにひたむきで、迷子のように寂しい瞳、少女のように夢を見そうよ。子供のように甘えさせて、小鳥のようにささやいて、ようにあなたを守る。冬の森で生きてる人はあなたと私二人だけなの。最後の曲になりました。岡本太郎を歌った太郎と歩いたパリです。太郎が歩いたパリを探して、足に任せて歩いてみたの。オペラ座の屋根の上、縦ごとのアポロ、金色の光を跳ね返してるわ。ファントムは闇に叫んだけれど、あなた叶わぬ夢を叫んだの。太郎が生きてたパリを探して、風に吹かれて流れてみたの。パリのノートルダム、セイボーマリアで、高津のノートルダム、マダムあの子ね。閉めるは呪いの文句を吐くけど、あな
たは時代の足音呪った太郎太郎まぶしい太陽太郎太郎悲しい怪物太郎太郎聖母に愛され太郎太郎爆発するのね太郎太郎グレムの炎太郎太郎あふれる血潮太郎太郎一人ぼっちで太郎太郎輝き続ける ありがとうございました。猫と金魚でした。ありがとうございました。みんなが知っているパプリカからそして素敵なオリジナル曲まで披露していただきました。ありがとうございました。